はい、白い花の咲く頃という曲です。昭和25年、岡本篤郎という、ね、歌手が歌って大ヒットした曲です。この曲は、ね、音楽療法の現場でとっても親しまれていて、皆さんがよく歌ってくれる曲です。多分、ね、すごく 脳で、ね、覚えている曲なんじゃないんでしょうか。とても素敵な曲です。聴いてください。白い花の咲く頃。ダダンダダンダン。白い花の咲く頃でした。